とということで、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日は、佐藤のみこさんのライブね、本当に2023年の、モダンタイムとしては最後のライブでございました。ありがとうございました。今日はこのイベントありがとうございました。はい、今日はスペシャルいいよ、スペシャルなゲストをお呼びしてということで、はい、こちらですね、ノブさんから、はい、紹介してもらっていいですか。リンドバーグのドラムの、はい、小柳君です。ありがとうございます。彼に今日ドラム叩いていただきました。乾杯。お疲れ様でした。楽しかったです。本当にあのモダンタイムズ初めて、ね、出ていただきました、はい、ありがとうございました。でこれを機会にね、またあの、まあ、ここでやらせていただきますけど、あのこういうこの3、いや少人数4人、はい、これは良かったなと思って、やります。ぜひともぜひとも、はい、またなんかね、この4人の編成であったりとか、そういうこの、あ、この4人はちょっと間違えちゃいけない。私はコーラス、本当はここに各4選手です。そうですね、よかっちゃいました。あとであのつけとこうか、あの修学旅行出て卒業アルバムのポコッと、ポコッとね、はい、写真送ります。なんかね、まあ、大人数の編成の時と今日の編成で、ね、何かねこの違いというか、そのコンセプトだったりとか、そのそうそうそう、なんかあったりするんですか。今日はね、やっぱり人数少ない分ね、はい、俺が頑張らなきゃいけない、そうなっちゃうんですよ。もっと頑張れよ。すごいすごい、やっぱりギターと、歌やってるとね、やっぱりなかなか大変なことあって、先輩にこれを言うのはうるさい、すごいあれ大変なんですよ、本当に。そうだね、そうだね、あの巻きはそう、結構自分で自負してますけど、ギター神経引きました。いやめちゃめちゃなんかね、かっこよかったですよね。めちゃめちゃなんかすごいかっこよかった。みんなかっこよかったよ。やっぱりジェニーさんのドラムで、ね、すごいこうロック感というかね、なんかバンド感がめちゃめちゃ出ましたよね。なんかかっこいいと思って見てました。はい、そんな感じで、ちょっとみんなね、もうほろよいな感じなんで、すいません。もう一トークなんかします。じゃあ、ハッセさんが何か作ったら質問、皆さんに質問、そう、皆さんに質問、バンドのメンバーのね、そうですね、はい、2023年ももう終わろうとしておりますが、はい、2024年はどんな年にしたいですか、はい、お二人、ノブさんと、それからテレさんに行きたいと思います。これはノブさんとでいっぱいライブやる。あー、いいね。俺はチェリーさんといっぱいライブやる。いや、これはあるし、これは絶対ハッセーですか。ハッセーとお後がよろしい。ハッセーともやりたいし、まあまあ、まあ、もう4年ぐらい一緒にやってるから、もうこのまま5年ぐらい、京都人バンドって感じでやってるんだけど、そこに一人加わるよ。強力やね。やるよ。ちょっとモダンを盛り上げていきましょう。ぜひ。それが俺たち使命だ。モダンを盛り上げる。ありがとうございます。やるよ。頑張ります。頑張ります。ありがとうございます。よし。本当にやっぱりね、モダンタイムスもこうやっぱりどんなに機材とかをねめっちゃいいの揃えても、いい音楽やってなかったらいいライブハウスになっていかないなっていうのを本当に実感させていただいておりますので、いい音楽やってますよ。今日みたいなライブをどんどんね、みんなキヨさん大好きやから、はい、85人は見えない。違う、ね、呼びすぎ、ちょっとあのサバ呼びちゃんとやってもらえねえ、なので本当にこれからもね、はい、衛生長くよろしくお願いします。ありがとうございました。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。いつのこの体を強がって見せるしか優しさを語れない、一人のように伝う雫は涙だ。涙じゃない、迷いじゃない、もう何もかも全て脱ぎ捨て、浜風に届かれだ進む
さの眼差しで取り戻せ紹介いたします。キーボードパークちゃん違うパーク4世佐藤敦子今日はありがとうございます。最後まで楽しんでいてください。そして今日の、特別ゲスト小柳チェリー正則フロムリンドバーグできないよ出し読みしない人持ってやって